どうも、激辛ジョニーです。今日もみんなの心に火をつけちゃうぞ。やってきました。はい、というわけで今回ですね、熊本県熊本市にあります、激辛つけ麺、つけ麺魚雷さんにやってまいりました。食べ終わって今オープニングを撮影してるんですけど、なんでかっていうと今ちょっとね、全然今人いないんですけど、ものすごくめちゃくちゃ並んでてね、事前にお電話させていただいたんですけども、まあもう予約みたいなの無理なんですよ。もうめちゃくちゃ行列で、つい30分前までもうブワーって、ね、長蛇の列でね、もうお店の中ではもう待ちきれないぐらいね、行列があって、本当になんかすごい結構人気店らしいんですよね。急いでね、もうオープニング撮る暇もなかったから、今ねこうやって撮影してるんですけども、一応ねここね、もうその通り激辛つけ麺が楽しめるお店です。一応ねスープのベースは豚骨ベースに、そこにね魚介の風味を合わせた、魚介系豚骨激辛つけ麺ということでね、今回もその激辛つけ麺がいろいろこう分かれてるんですけど、辛さレベルが分かれてるんですけども、今回はですねこのマックス一番辛いね炎の激辛つけ麺に挑戦していきたいと思います。もう挑戦してきたんですけどね、はいはい、ちょっと後でいいですけども、はい、で一応ね聞いた話によると、過去に世界一辛い唐辛子としてギネス登録されたあのブートジョロキアを使っているということで、ブートジョロキアに、3つの唐辛子をブレンドして辛みを出していくので、とんでもない辛さだということなんで、今日もね汗をかいて頑張っていきたいかなと思います。それでは行った人の感想を見ていきましょう。魚雷のつけ麺1時間待ってやっと食えた、個人的に激辛ペヤングよりはるかに辛い気がしましたというレビューが上がっておりますけども、いやちょっとねいろいろ1時間待ってやっと入れるぐらいのつけ麺なんでね、本当にめちゃくちゃ人気店です。はい、でプラス辛いらしいです。はい、まあ人によってはペヤングより、辛いということなんでね、まあちょっと食べてみないとわからないところで、早速中に入っていきましょう。レッツゴー。来たー、来ました。こちらが炎の激辛つけ麺。うわすごいな、スープにも、麺にも唐辛子がかかってますけども、素晴らしいな。いただきます。さあ炎の激辛つけ麺お手並み拝見ですよということで、楽しみですね。じゃあまずちょっとスープからいただきましょう。いただきます。非常にこの魚介の香りしますね。なんかこいつ、うん、おいしい今のところ。はい、じゃあちょっと麺を絡めていきましょう。ちょっと麺はちょっともちもちしてる感じ。いただきます。これね、聞いた話によると、この魚雷のつけ麺のベースの豚骨スープはですね、大量の食材を時間をかけて煮込んでいると。ということで、この、濃厚なこの豚骨スープに、魚介を加えた、さらに唐辛子で辛みを出している、ね、非常にこのスープの中が、スープをすするとね、魚介の風味がブワッと口の中に広がり、その後ね、唐辛子の辛みがブワッと襲っていきますけども、すごいな。いや、これは行列できるだけの価値ありますね。うまいな。おいしい。麺もコシがあって美味しいですね。
はり激辛つけ麺という名だけあってね、かなり辛みが効いてます。これはい、残すところね、このつけ汁、このスープ、はい、最後ね、このスープを飲む人はこの激辛バトルに行っていただきたいと思います。あー、これね、下に行けば行くほど辛みがよりきつくなってきますけど、行きましょう、行きます。ごちそうさまでした。それでは関西レベルの発表していきましょう。つけ麺魚雷さんの炎の激辛つけ麺関西レベル、じゃらじゃらじゃら関西レベル8です。おめでとうございます。はい、いやーもうね、この過去に世界一辛い唐辛子として現地登録されたこれ、ね、あのブート状況を使っているだけあってね、非常に辛みが強烈、うん、あの口の中がねビリビリと刺激されてます。はい、食べ終わった後も口が、ほんわか、熱いです。はい、汗もね、見ての通りこんな熱いですということで、うん、ただね、しかもこの、豚骨ベースのスープに、魚介を合わせたねこのスープの漬け汁、非常に美味しい、うん、辛いんだけどなんか進んじゃうんですよね。痛い、口の中は痛い、辛いと分かっててもザクザク進んでいく、そんな一品かなと思います。チャーシューも分厚くて、ジューシーで、非常に美味しく食べました。はい、今回ねこの炎の激辛つけ麺、頼みましたけれども、それ以外にもね魚雷つけ麺とかカレーつけ麺とか、いろいろありますんで、まあ、好みに合わせて、注文してみてはいかがでしょうか。ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。この動画がいけばグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。激辛ブログ、ツイッター等々更新しますんで、ぜひフォローの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。またね。